はいどうもこんにちは、橋本純也です。今回はですね、学校の怪談の主題歌でもあるビーズのね、有頂天を買ってきました。1月の14日発売ですね。今日13日なのでちょっと早いですけど買ってきました。僕ね、ビーズが大好きなんです。裏面はこんな感じです。初回限定版の CD プラス DVD となってます。 CD の方はファーストビートに有頂天、セカンドビートにエンドレスサマー、 DVD はビーズスペシャルライブと AX ツアー六本木から究極のライブ映像を収録。曲は黒い青春、野生のエナジー、今夜月の見える丘に、ワンオンワン、闇の雨、スキン、一部と全部、長い愛、万歳となってます。開封していこうと思います。このタグっていうか、このシールはね、いつも取っといてるんですよ。ビーズ好きなんでね。どうでしょう、皆さんビーズ好きな方は取っといてるんじゃないでしょうか。おお、なんかかっこいい。よいしょ。おお、いいね。じゃあこれ多分夏頃にアルバムが出るんかな、それか夏頃に一回 CD が出て、シングルが出てっていう感じかな。夏か秋頃かなと思ってます。おお、かっこいい。私はね、まあやっぱ秋シングルなんでね、こう折りたたんでるだけですけど、はい、これ CD でございます。これがスペシャルライブのディスクです。実はね、この CD ね、初回特典でポスターがついてきます。2種類、モノクロかカラーか、どっちがいいって言われたんで、どっちかのって聞いてもらってきたんですけど、カラーの方はこれのカラーなんですけど、モノクロの方はこんな感じに、あ、逆だ。モノクロの方はね、こんな感じです。お、かっけー。どうしようかなと思ったんですけど、かっこいい。ということでね、今回は日本テレビ系土曜ドラマ学校の怪談の主題歌ビーズ有頂天を買ってきたでした。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。